とりあえずこれつけて。はい。皆様、はじめまして、こんにちは、こんばんは。MM チャンネルのみーでーす。まこしも隣にいますが、画面にはいません。はい。ということで、この画面を見ていただくとわかると思うのですが、なんと、アップデート来ました。はい。ということで、アップデートが来たらですね、いつも、みーさん右側に映ってると思うんですけれどもね、いつものみーさんじゃなくなってしまったんですね。というのも、今回のアップデートの中で、キャラクターを自分でなんとなくメイクできる、統合版では今までもともとできているとか販売しているキャラクターしか使えなかったんですけれども、今回はなんか自分で作れるようになったよということがあるそうなので、そのあたりも含めて見ていきたいと思います。はい、ということでやっていきます。ここのプロフィールというところを押します。こんな感じでキャラクターが選べるみたいですね。で、このキャラクターを編集というところを押します。はあ、こんな感じでキャラクターが作れるみたいです。ちょっとやっていきたいと思うんですが、で、今まで私なんですけれども、スーパーマリオマッシュアップっていうスイッチ版にもともと付属していたっていうんですかね、付属入っていたキャラクターのものを使ってたんですけれども、あれも使えるのかな。ありますね。この購入済みのところを押すとマリオマッシュアップ選べるので、まあ、今までのみーさんこれです。ヘイホーかわいい。これね、お気に入りでずっと使ってたんですけれども、今回はキャラメイクせっかくできるようになったということなので、やってみたいと思います。はい、ということで、なんかキャラクターがこんな5つぐらい保存できるみたいです。で、もともとこれ誰でしたっけ、アレックス、こっちがスティーブ、はい、が保存されていて、今みーさんこのヘイホーを1個とりあえず保存しました。で、新しく作るとき、この中の何も保存されてない人これみたいなんで、これに作成していきたいと思います。作成、はい、ということで、まず体を選べるみたいなのかな、体ベース、あ、選べますね。ベースがいくつか選べるみたいです。今これアレックスですね。こっちがスティーブ、あ、ちょっとアレックスなのにスティーブ嫌だ。これは誰、そばかす、ムキムキ、何が変わったかミーカーには分からない。あ、なんか色がついたりしてるんですね。本当だ、なんて、あ、本当だ、ちょっと色が違いますね、画像の。キニーってなんだ、足が細いとか、あ、目がつるんとしてる、影とかついてませんよっていうことですね。まこしすごい、さすがですね。なんかこの通りみたいですね、この絵の通り。これ点々がついてる、お顔に点々ついてますよって、よく見たら確かに点々ついてますね。これアレックスもなんかちょっと色ちょっと違うんですね。なんかちょっとこう肌色が一色じゃなくて、ちょっと影ついてるみたいな。スキニーでいこうかな、なんか難しそうなんで、とりあえずスキニーでいこうと思います。しかもなんかこの色パレットみたいなのも選べるんですよ。あ、後ろ右スティックでやるとこんな風に回転することができました。だがしかし、あ、この辺ですね。あ、これでベースのお肌の色が選べそうです。どうしようかな、みさんね、あ、違うな、ちょっと健康的な色がいいな。あ、なんか肌の色って難しいんですね。これですかね、これですかね、これは白か、白、なんか青みがかった白でした。まあ、じゃあとりあえずこれにしたいと思います。 OK、 こんな感じでパレットで見ることができました。肌の色も決められます。髪の毛、なしって、なしだったらこのままアレックスになっちゃうんじゃないですか。あ、ズラが取れる、いや、そんなことない。あー、つつてになってしまった。スキンヘッド、ちょっとスキンヘッドは、でも一回なしにすると見やすいですね、どんな風に変わるのかっていうのがね。アレックスベースじゃなくて、なん
か無料のものでもいっぱいこんな感じでテンプレートみたいな髪型があるようなんで、この辺から選んでいこうかな。一旦これでロングストレート、あ、なんかちょっとハゲ取るなんか前髪がないあ、ベースをなしにしたから、あ、これを選んどいてってことですか。あー、ちょっとじゃあスティーブ選んどきましょうか。スティーブ選んで上からこれ、あ、結局一緒ですね。え、なんかこれハゲてますよね、若干。ハゲてないの？ハゲてるように見えるけど、あ、これで全部ですね。サイド寄せ、これでいきます。色を決めましょうか。色ね、みーさんね、黒に近い色。あ、でも可愛いですね、こうやって見たら。目とか変えていったら変わるかもしれないんで、一旦これでやってみましょうか。この辺かな。これでいきたいと思います。次、目目なしなくなっちゃうやつですよね。ジョン、やっぱり目なしも選ぶな。かわいい、これ。あ、かわいいけどあれや、目だいぶ上に行くんや。眉毛がありました。あ、眉毛ついてるやつもあるから頭ちょっと上目なんですね。んー、でもなんかこれかわいいなと思ったけど、この顔とは合わないですね。まばたきしとる、かわいい。あ、見えなくなっちゃうな、お目目。そっか、そういうことなのか。目から選びます。あ、でもいいですね、これかわいい。めっちゃキランキラン、大きい目が、これですかね。あ、ちょっと見えにくくなっちゃいますね。これですかね。これにしましょう。色を今緑に選ばれてるのかな。なんかちょっとふん。いいな。黒とかにしたら、あ、でも赤でも意外とあれですね、馴染んでますね。赤でも普通に茶色っぽく見えますね。じゃあこれにしましょうか。これで次、口。なし、ない。どういう口が選べるんだろう。かわいい、ほっぺついてる。意外と下にあった口が、こっちか。こっち行きましょうか。はい、ひげはなし。腕、なんかつけられますよみたいないう感じですね、腕にね。かっこいいじゃないですか、これ。お金必要だけどバラ、あのコインついてるやつ、あ、そうなんですね。コインついてるやつがお金必要でないやつということらしいので、選べる無料のやつ、腕で言うとこれかこれ。うん、どちらも、あ、そっか、これですね。うん、特に私には必要ないのでデフォルトで、あ、これで普通な腕でいきましょうね。足もなんか今みたいな感じですかね。サイズ、あー、身長が選べるんですね。ちっちゃくなった。かわいい、これはこれです。いや、みーさん、そう、みーさん現実では大きいので、めっちゃ背高い腕伸びた。これでいいですかね、普通に。腕のサイズ、あ、肩幅でかい、ちょっと小さくしたい。これでいきましょう。元通りでした。はい、スタイル、スタイル、上部、あ、お洋服ですね。お洋服が選べる。スティーブのシャツ、かわいいですね、色味的にも。でも色変えれますしね。あ、わかんない、パレットないですね。なんか色変えれなさそうですね。あー、ちょっと裸みたいT シャツ、そうですね、パレットが出てないのは色を変えられなさそうですね。いっぱいありますね。でもラップチュニック、かわいいな。
長袖チュニック、みーさん着てそう本当ですか、こっちの方が着てそうって言われました。私これにしましょうかね。ちょっとさっきから気になってるんですけど、これなんですか。あ、大きくなるっていうだけですね。はい、このなんかこの矢印は大きく見れますよっていうことみたいでした。ということでラップチュニックにしたいと思います。次、下スカート、着心地のいいシャツって書いてある。え、インナー違いますよね。ズボンですよね、これどう見てもね。これがいいですかね。はい、じゃジーンズになりました。ブルージーンズになりました。重ね着って何ですか。なんか模様がつくみたいな感じですか。これ無料のやつですね。着てみます、とりあえず。めっちゃごっつい暗黒騎士いらないなだいたいあれですね、お金かかる感じですかね。あ、なんかパーカーみたいなの出てきましたね。上着これでも選べる。オレンジのパーカーちょっと着ちゃうとね、そうですね、先の服がちょっと裾だけ見えるみたいな感じですね。これペンダント、あ、お金かかるんだ。あ、残念、使いたかった。じゃあなしですね。戻りましょう。帽子いらないな、帽子。一応見るだけ見ましょうね。今後無料のやつも増えていくんですかね。帽子っていうかかぶり物かぶるだけはできるみたいなんでね、尖った角そうですね、うさ耳、うさ耳じゃないな、キャットイヤーズ、猫ですね。あ、ビニール帽これ、あ、これですか。これかぶっといたらってかぶっときます。なんかもうよくわからんけど、まあいいか、せっかくなんでじゃあかぶっときます。はい、手袋、高貴な感じになります。手袋つけるとこんな感じですね。腕は、あー、そういうことですね。腕の何かこう手袋だけじゃなくてっていう。あ、ここは無料がないですね、残念。ということでこれはなしになります。本当はこうやってねブレスレットとかつけれるんですね。お、靴来ましたよ、これやっと。スティーブの靴の方が好きやけどな。アレックスの方が靴ブーツみたいななってるんですね。無料がありますね、この辺無料ですね。ワークブーツ、普通のスニーカー、シンプルなサンダル、普通のフラットシューズ。あ、ちょっとこれジーンズの色とかぶっちゃいますね。これがいいかな。スニーカーかわいくないですか。これにします。顔のファッションと背中のファッション、なんでしょう。あー、なんかメガネ的な、あ、メガネ欲しい。いいじゃないですか、メガネありますよ。あー、ちょっと、どうかな。とりあえずこれつけて、はいなかなかですね。あー、なかなかですね。でもいらないですかね、メガネね。なしにしましょうかね。はい、背中のファッション、あ、全部有料ですね。じゃあ一旦これで保存されました。ということで新ミーさんですはい、こんな感じでキャラメイクができるようなので、よければ皆様もやってみてください。マコシもキャラメイクします。そのうちするかもしれないです。はい、これちょっと一回戻ってみていいですか。あ、こんな感じですね。あ、いいですね、なんか馴染みそうですね、村人さんたちともはい、ということで本日は新しく、配信されましたキャラメイクの方をやってみました。こんな形で自分のお好みのキャラをちょっとだけね、あの、T
パソコン版みたいに自由度はないんですけれども、こんな形で用意されたものの中から選ぶということはできるみたいですので、よろしければ皆様もやってみてください。はい、ということで本日も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。もしこの動画がいいなと思っていただけたら高評価、そしてチャンネル登録いただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。また見てね。バイバーイ。